化球で空振りを取ります。これでツーアウト。バッターボックス田村、先ほどの打席はショートゴロ、併殺打となってしまいました。ツーアウトランナーありません。ストライクになります。ノーボールツーストライク、ファウルです。打ちました。今宮抑えて一塁アウトでスリーアウトチェンジです。この回マリーンズ三者凡退です。ホークス大量リードしています。8回の裏に入りました。ホークスの攻撃、打順は5番デスパイネ。先ほどの打席でセンターへのツーベースヒット、いい当たり、これは大きい、伸びていく、右中間深いところ破っていきました。バッターランナーは二塁到達、今日3本目のツーベースヒット。ノーアウトランナー二塁です。打順は6番中村、先ほどの打席はファールフライに倒れています。ヒットでランナーを二塁に置いています。入れました、ファールボール、うまくボール球を振らせました。ここはあっという間に追い込んでいます。チャンスの場面振っていきましたが三振。バッターボックスには7番松田、先ほどの打席はセンターへヒットを放っています。ワンアウトランナー、初球時大きな打球になった、この当たりはどうか、右中間破っていきました。セカンドランナーホームイン、バッターランナーは二塁でストップ、ホークス1点追加します。右中間へのタイムリーヒット、ホークスなおもチャンスです。打席には1番バッター高谷、先ほどの打席でタイムリーヒットを放っています。初球は大きな変化球、ボールになります。2球目打ちました、これはどうか、このフライはどうだ、落ちるか、ヒットになった。セカンドランナーホームイン、バッターランナーは二塁でストップ、ホークス1点追加します。ホークスなおもチャンスです。バッターボックスには9番上林、初球いいコースでしたがこれは外れます。打ちました、流しました、高い打球レフト線、レフト掴んでツーアウト、ツーアウトランナー二塁となりました。打順はトップに帰って今宮、先ほどの打席はファーストゴロに倒れています。ツーアウトになっています。きっちりと見極めました。これが3球目、高めへのストライク、ワンボールツーストライクです。アウトコース、これは見送ってボールです。打った、センター前ヒット、セカンドランナー三塁回ってホームを狙う、本塁タッチはアウト。しかしこの回ホークス2点を追加しています。ソフトバンクホークスのリード広がっています。さあ小宮山さん、開幕戦最終回となりました。そうですね、勝てば勢いがつくことは間違いないですから、しっかりと抑えてほしいですね、はい、最初のゲームを白星で飾ることはできるんでしょうか。ストレートが決まりました。ストライクになります。あっという間に2ストライクです。見逃して三振になります。まず1つアウトを取りました。打順は1番に帰ります。バッター岡田、先ほどの打席はライトへヒットを放っています。寺原、まずは先頭バッターを三振に仕留めています。これでマルチヒット、ワンアウトランナー一塁となりました。打順は2番荻野、今日は盗塁を決めています。ヒットでランナーを一塁に置いています。次が2球目、
内への変化球は決まりません。失投気味でしたがバッター見送ります。ワンボールツーストライクです。打ちました。ファーストの右抜けました。ファーストランナーセカンド回って三塁に向かう。これでマルチヒット、ワンアウトランナー三塁一塁。バッターボックスには3番角中、ヒットでランナー三塁一塁。いいコースへ投げ込んでいきます。見送ってボール。まあ、ここはバッター甘いボールを待っているはずですね。なるほど、そうですか。空振り、ここはランナーを変えさせません。ツーアウトになりました。打席には5番バッターパーセル。今日はここまで4安打を記録しています。ツーアウトランナー1塁3塁です。まず際どいコースをついてきました。おっと、これはど真ん中、すぐに追い込みました。真ん中打った、セカンド正面抑えた、一塁アウト、これで3アウト。最終回無失点で試合終了です。ソフトバンク打ちに打ちました。大量リード、大量得点で勝ちました。西さん、大事なホーム開幕戦、見事勝利で飾ることができました。まあ、今日の一戦というのは非常に大きいですね。まあ、やはり明日以降につながると思いますね。そのいい流れ、明日も期待しましょう。勝ったホークス、大量点を取って大勝ということになりました。一方のマリーンズですが、非常にダメージが残りそうな、そんな今日のゲームになりました。ご覧のようにパシフィックリーグ開幕戦はホークスが快勝ということになりました。今日の解説は小宮山悟さん、西俊久さんのお二人でした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。この辺りで福岡ヤフオクドームから失礼します。